逆転敗退の日本代表、みんなの思うことが満場一致。森保はじめ監督率いる日本代表は2月3日、アジアカップの準々決勝でイランと対戦。1対2で敗れ、敗退となった。立ち上がりはイランの激しい守備と強靭なフィジカルの前に決定機を作れずにいたが、数少ないチャンスをものにする。前半28分、敵陣中央で上田のポストプレイから森田がドリブルでペナルティエリア中央に抜け出しシュート。ゴールキーパーに触られるがゴールに吸い込まれ日本が貴重な先制点を挙げる。このゴールセレブレーションは、スポルティングのスウェーデン代表フォワードケケレシュがゴール後に見せるポーズであることから、森田が留守にしている期間も戦い続けているチームメイトへのメッセージを送った。前半は1対0と日本がリードで折り返す。後半10分、フォワードサルダル・アズムンにゴール正面でキープされると前を向かれてスルーパスを出される。そこにミッドフィルダームハンマドも蛇に走り込まれ、ゴールキーパー鈴木ザイオンとの1対1を決められて失点。1対1の同点に追いつかれてしまった。その後も日本は一方的に押し込まれる展開が続くが、たびたびオフサイドに助けられる。この結果に対して SNS 上では、森保が無能すぎる、なぜ大然と久保を変えたのか理解できない、南野を入れた意味って何なの？伊藤教えてくれ、板倉を変えない理由が不明すぎる、マジで納得できない、頼む、監督を変えてくれ、三笘をここまで消してくれたな、負けるべくして負けたな、森保の采配が狂わせたな、大然は MVP だったのに変えるの早すぎだろ、声が多く上がっている。マジで森保監督ってやっぱダメだわ、誰がどう見ても悪い板倉を変えずに久保と大然を変えるとかおかしすぎ、理解できない采配で怒り狂ってる、マジで納得できん。七宮前田などのコーチ陣はどうなってるんだ？ただのお飾りか？もう限界、選手に頼るだけじゃ無理よ、アジアで負けて世界で勝てるわけないやん。ザイオンいなかったら、あと2点は入れられてたね、屈辱の試合だったわ。森保さん、ワールドカップは頑張ったけど、もういいよ、頼むから解任してください。ソニアイ団員がフルで戦ってるのに、なんで日本は簡単にいい選手を下げるんだ？意味不明すぎ。前半よくて油断した？アジアでベスト8って恥ずかしいです。選手が史上最強でも、監督がダメなら一緒です。こちらは世界のフットボールにチャンネルです。あなたの持っているサッカー知識をぜひコメントにぶつけてコメント欄を盛り上げてほしいです。他にも面白い情報を最新で知りたい方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。